君を助けようとして怪我をしたんだよ。それなのに。そうだね。分かった。急がないと大変なことになるよ。一緒に助けに行こう。生鮮資源。デメが出すの大地くん撃ったんだろうが。 やっぱり許してくれるわけないよね。ちょっと恥ずかしいけど、よく持っとけよ。性的刺激を受けると脳に性感が起こる。さあ、おとなしくしなさい。直してあげるからね。私に任せて。 あなたもそのままじゃダメよ。ちょっと先生、何してんのよ。見ての通り治療よ。そんな治療がどこにあるのよ。子供を大人へ脱皮させるための治療よ。そんなもの頼んでないわ。太一くんに構わないで。私たちはキスまでしながらなんだからね。そういえば口内炎どうしたの。口内炎、そうなんだ。 それでこの間キスできなくて。なんだ、そうだった。さあ、こっちを向いて目をつぶって。これで同じスタートラインに立ったわ。 次は何を狙おうかしら。やっぱりブラジンよね。太一くん大丈夫？よいしょ。小林くん大丈夫だった？よいしょ。太一くんちょっと待っててね。よいしょ。ごめんね。 うるせえんだよ。お待たせ。よいしょ。はい、行こうね。大丈夫？どうしてキスなんかしたのよ。って太一くんに言ってもしょうがないよね。太一くんのせいじゃないもん。 クソババ、あんなの人間じゃないよ。化け物よ、妖怪よ、宇宙人。え、誰が宇宙人なの。北条薫子よ。北条、あの保険の先生の。いや、こいつキスしたことも忘れてる。え、何。なんでもない。で、どんな宇宙人なの。やつの正体は。 正体は？アウトロピスカ星人。だから絶対に近づいちゃいけないんだよ。アウトロピスカ星人って友達のようなふりをして近づいてきて相手を食べちゃう宇宙人よ。本当？本当。しかも今狙ってるのは太一くんなの。俺？そう。だから絶対 ダメだからね。分かった、気をつけるんだよ。大丈夫。ああ、バカじゃなくて純粋でよかった。アウトロピスカ星人。声が大きいよ。絶対秘密だよ。他の人に知れたらなっちゃんだって危ないんだから。で、 北条薫子がアウトロピスカ星人だったらどうするの？彼女と対決するつもり。バカなこと言わないでよ。斉藤さんだって絶対近づくなって言ったんでしょ。大丈夫、俺だってミスミス食べられるなんてことはしないから。
斉藤さんの忠告完全に裏目に出てるみたい。小林くんって格闘技得意なんだっけ？手を見るのが好きなんだ。はあ、はーい、どうぞ。失礼します。小林くんはあなたと蹴りをつけに来たそうです。どういうこと？あなたを倒すそうですね、小林くん。小林くん、きっちり言わないと。さっきまでの威力はどうしたの？まだ戦ってすらいないじゃない。ごめん、やっぱり人類は所詮無力なんだよ。に言うんじゃないよ。もし言ったら。アンジェリーナ。分かったわね。アンジェリーナ、アンジェリーナ。大丈夫？苦しくない？苦しい。ボタンを外しましょうね。先生、俺を食べちゃうつもりですか？そんなことしないわ。斉藤さんに何を吹き込まれたか知らないけど、私は保健の先生で、あなたは生徒なんだから。なんなら試してみる？え？先生、やめて。こんな格好になってもあなたを襲う気なんてないのよ。もっともあなたがその気になったら別だけどね。なんだ、どうってことないじゃん。普通の体だ。なんですって？そこまで言うなら本当の女の味を教えてあげるわ。先生、おとなしくしてなさい。気持ちよくしてあげるから。なっちゃん、いない。どこ行ったんだろう。そうだ。ねえ、つくび島知らない？つくび島？誰それ？気持ち悪い顔したやつ。さっき小林といたんじゃね？そう、それ。あいつだったら確か青い顔して小林探し回ってたかな。大地くんはどこをやったのよ？つくび島！これでこの子のバージンは私のもの。
練習させてあげる。ごめん、やっぱりできない。なんで？あんたか北条家がエッチな修行なんて変な話吹っ込んだんでしょ。そのおかげで今大地くん何て生まれてるか知った。邪魔はないわね。本命のはずのあなたまで逃げられちゃってるなんてね。大地くん、私のことなんか好きじゃないのかもしれない。私は大地くんにとって初めてじゃなくてもいい。それよりよっぽど避けられてる方が辛い。